で、2番目真ん中の、チュンライドプールが小学1年生から小学4年生までのプールになります。で小学5年生から、上大人ですねの方は一番上の大きいプールになります。でエロハは今回1400匹以上入ってます。でうなぎも、うなぎも全部のプールに入ってます。で川の中に、石が入ってます。水中宝探し大会も兼ねていたしますので、小学生以下の方が対象になります。1人1個、石を1人1個ですね、取ってもらって、全部で200個しかありませんので、早めに取ってください。